がスラインなんて火じゃないかもしれん。こっちの方が断然面白い。何この緑色の壁、ね、山か。その左の町かっこいい。日本じゃないみたい。ここで左。はい、よっしゃ。おー、伊豆スカ初めて、楽しみ。40キロ。ほう、これが伊豆スカ。うわー風強い。おお、これ景色いいんじゃない？いいね。おお、いいね。もう。うわ、ちゃーちゃー。同じところでわーっとってなった。おお。すげえ道。めっちゃいい道だな、ほんと。おお、なんだこれ、正面。うわ、すげえ。うわうわうわ、おお、すげえ道だなこれ。楽しい。うわー、すんげえ、なんだこう。今まで来なくてよかったというか。おー、いいなここ。同じようなところでうわーって書いて、うわーすげーバイクバーグ、いやいるね、バイク。ビーナスラインなんて火じゃないかもしれん。こっちの方が断然面白い。ビーナスラインよりこっちの方が楽しい、絶対。うん、うおー、いいねー。あー、これはバイク乗りいっぱい来るわ。バイクで走ってくださいっていう感じの道だね。伊豆市入りました。ウェイ。すげえ道ここ。めっちゃ気持ちいい。たまに来よう。ねえ。でもここあれだね、すっげえ飛ばしたくなるね、やっぱり。あ、道の感じがさ。あ、ねえ。バイク。いや、やってくれたよ。ああ。
当だ。お、左に川が出てきたな。景色変わったね。なんか本当山の中。山の中だね。これスカイラインじゃなくなったね。マウンテンラインだね。いやー、返してくれたよ。あー、でも俺こういう区間の方が好き。周りが木でさ、雰囲気がいい。あ、今までここ走らなくてもったいなかったなっていう感じと、あと、いや、今まで取っといてよかったなっていうのがね、入り混じってるわ。これは左かな。左や、本線。あと9キロ。行っちゃいそうだった。うい、ジャンプスポット、シャッターチャンスだったね。ふう、わかる。あの、多分川の近くとか走ったからかもね。来てよかったね。長いっていうのいいね。早かったね。面白すぎたね。ちょっと料金所出たらさ、ヘルメット拭きタイム。視界が。後ろのバイクの分もありますんで。ダメだ、これ脱がねえとダメだ。バイク。おお、視界が綺麗になったわ。激しい。急な。思っても見なかった道。あれ、そういえば天気晴れってなってたのに全然晴れないね。曇りだな。曇りだね。明日は晴れ、完全に晴れっぽいよね。右ですな。何この正面でね、やつ。上。何この緑色の壁。え、山か。気づかなかった。バカでかいマリモみたいなのが。言われて気づいてびっくりする。異様な光景だったね。あ、もうこれ海出るかな、もしかして。ここで右ですね。ほい、山下りました。ま
町に来ました。あーなるほどね、ここに出てくるんだ。うん、元はひたすらまったり進んでるだけだよ。で左側に海がたまに見えてさ、うん、だいぶ傾斜があった。はい、ごちそうさま。あれあれザコさん、どうしちゃったの？疲れちゃったかな。ほら左海、あらまーみーゆー、ほらみーゆー、どうですか伊豆の海。まあ明日存分に見るけどね、海沿い走るから。うわ、うわ潮の香りする。でも潮の香りって日本海側の方が強いんだよね、なぜか。昔の観光地ブームみたいな時に変な名前の建物だと寄りたくなるってことで、この辺いっぱい変な B 級観光スポットみたいのがねいっぱい作られたんだって。これ左下にバナナワニ園っていうのがあるよ。バナナの匂いするかなと思ったらしなかった。うわその左の街かっこいい、日本じゃないみたい。あまりにもこの景色が面白かったからさ、前回この辺来た時予定にはなかったけどその辺行った。こんにちは。あーこれ左に行くとさっきの面白い場所に行ける。うわそれにしても今日はバイクものすげえいっぱいいるかなと思ったら、いつもより断然少ない。あーそういうことか、あんたいつも好きなことやってるでしょ。そうそう、でもそういうこと言われてる人多いよねきっと。河津町に来ました、宿泊地。河津桜って分かんない？3月ぐらいに咲く桜って知らないかな。早咲きの？うん、それほぼ河津桜。うん、疲れたね。今日2時3時まで起きてたら明日死ぬと思うよ。ウルトラ生ジュース、オレンジセンター、オレンジジュース絞ったやつ飲めるんだわ。1杯飲むと5年寿命が延びるっつって。マジで？うん、10杯飲んだら50年だね。人間じゃなくなる。まだずーっと海沿い走って、でちょんって山の中に入る。これもちょっと山、ちょっと山っていうか伊豆がさ、もうちょっとでも内陸入ると山だからさ、山通りしかねえ。うん、ほんとそんなとこだよ。あと10分切った。やっほーい、
装備脱ぎたい。でも予定より遅く着くからいきなり飯だよきっと。こういうところ入ってくるとそのバイクのうるささがもう際立つね。疲れないそれ。 音量で疲れない。自分で、うん、慣れか。いや静かではねえと思うよ。ガソリン入れてく？うん。ペチャッと。カードをセンターに確認しています。センターに確認。あ、出てこないタイプね、これ。選んでください。出てこないタイプね。待ってたよね。わかる。あれ？静電気除去シートに触れてから給油してください。おーい。ほいえ。まっすぐっぽいよ。めっちゃ怖い。もうさ、なんだこの道。怖。あ、多分その車が止まってるとこじゃない。ね、よっしゃ。お世話になります。お願いします。今日ぶち込んでました。あー。何なのかな。